冨安は犠牲者、退場招いたアーセナルのくせ。プレミアリーグ第2節、クリスタルパレス対アーセナルが行われ、0-1でアウェイチームが勝利。この試合では、冨安が約5ヶ月ぶりのリーグ戦先発を飾った。しかし、2度のイエローでまさかの退場処分。判定は正しかったのだろうか。1枚目のイエローカードをもらったのは60分。スローインの場面で、ボールを託された冨安はなかなかピッチに放り込まず、遅延行為により警告を受けている。結果的に遅延行為にはなったものの、アディショナルタイム含め残り30分以上もある中で露骨な時間稼ぎに出るのは不自然だ。映像を見ればすぐに理解できるが、冨安はボールの出しどころに迷っていただけであり、これは受け手側にも問題があると言えるだろう。ボール保持を基本とするアーセナルは、昨季からスローインをスムーズに進められない傾向にある。負けている時であっても例外ではない。もはやチームの一つの癖なのだ。2枚目に関しては微妙だと言わざるを得ない。68分、冨安はロングボールに抜け出そうとしたアユーを倒してしまい、2枚目のイエローを提示された。その際、主審にユニフォームを引っ張っていたというジェスチャーを示されている。スロー映像で見てみると、冨安はユニフォームを強く引っ張っているわけでもないし、強く押しているわけでもない。ゴールに繋がる可能性も高くはなく、警告を受けるほど、悪質なファウルには思えなかった。冨安が1枚もらっていることを知っていたアユーの上手さといえばそれまでだが、最も問題だったのはその後の判定基準がバラバラだったことだ。例えば76分の場面、エディ・エンケティアがドリブルで持ち運びカウンターが発動すると、敵陣に侵入したところでジェフェルソン・レルマに後ろから手をかけられて転倒した。しかし、主審はレルマにカードを提示しなかった。冨安よりも明確なファウルだったにもかかわらず、なぜ警告をしなかったのか疑問が残る。遅延行為が余計だったとはいえ、冨安はアピールのチャンスを潰された。チームが勝利したことは不幸中の幸いだが、なんともついてない結果だ。しっくりこないわ。判定基準が不明確すぎる。確かにアーセナルの癖かも。スローインもかなり練習してるからな。冨安もそう言ってたよな。全責任を冨安が背負った感じ。せっかくのアピールチャンスだったのに。今季はルール適用しないと退場者続出しそう。こちらは世界のフットボール2チャンネルです。あなたの持っているサッカー知識をぜひコメントにぶつけてコメント欄を盛り上げてほしいです。他にも面白い情報を最新で知りたい方は、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。